あ、お姉ちゃん？やっぱり、あの時のお姉ちゃんだ！覚えてない？ちょっと前、僕お姉ちゃんにぶつかっちゃって、ハンズの怖い人から助けてもらったよ。思い出してくれた？わかるよ。命を助けてもらったんだもん。お礼はできなくても、恩人のことは絶対忘れたらダメだって、お母さんに言われてるんだ。こんなところでどうしたの？それにその格好、前と違うね。どこに住んでるの？僕の家から近いかな？遊びに行っていい？そっか。あ、そうだ！僕の家においでよ！うん！お姉ちゃん一人くらいなら止めてあげられると思う。ちょっとお願いすれば大丈夫だよ。お姉ちゃんは僕の大事なお姉ちゃんだもん。大歓迎だよって言うはず。かけてもいいよ。やった！ほら行こう！案内してあげる！到着！さあ、入って入って！ただいま、お母さん！あら、遅かったわね。まあ、そちらの方は？僕を助けてくれた人、こないだ話したでしょ？名前は…名前はわかんない！私はリエリス。この子は一人息子のメルローです。
笑顔でいいよ。よろしくね、お姉ちゃん。お母さん、お姉ちゃん住む場所ないんだって。止めてあげてもいいよね。住む場所が？追い出されたってこと？ああ、なるほど。訳ありさんなのね。今から夕食だから手を洗ってそこに座って。遠慮しないの。困った時はお互い様よ。ここ保護地区は女が一人で生きていくには難しい場所よ。頼れる時は存分に頼りなさいな。だったら何もしなくていいの？お腹、空いてない？だったら問題ないわ。以前、メルロを救ってくれたのでしょ？あの子は私にとって、かけがえのない宝物。あなたには、感謝してもしきれないわ。そんな相手を追い出すことなんてできないし。私、あなたはあまり悪い人じゃないってこと、なんとなくわかるの。ええ。仕事柄、いろんな人を見てるからかしらね。あなたはしっかりした子のようだから気遅れするでしょうけど。ちゃんと自立するまでは面倒を見させてちょうだい。いけない。手を洗ってとお願いしたのに引き止めてしまったわね。お姉ちゃんが来たから今日はごちそう？今日は普通の料理よ。突然のことだもの、ごちそうは用意できないわ。ごめんなさいね。明日は頑張るから。味、どうかしら？そう？お世辞でも嬉しいわ。いいのよ。あなた、いいお家のお嬢さんでしょ。出自は、名乗らなくても仕草でわかるものよ。それに、こんな食事、上では食べないものね。
その子、ご飯を食べたらすぐに眠っちゃうの。困ったものよ。だといいのだけど、あの子、食が細いから心配だわ。お疲れね。あなたも寝るといいわ。私はメルローと一緒に寝るから、そこのベッドを使いなさいな。あら。眠れないの？あ、もしかして起こしてしまったのかしら。ユネ様に祈りを捧げているのよ。聖人ユネ様は、下界へ落とされた者をいつか救ってくださる。なんてね。稀にこうして、都合のいいことを祈ってるのよ。ええ。こう見えて、結構罪深いのよ。私ね、恋をしてしまったの。そう。新会員に決められた相手とは違う人と恋をして、それが知られてしまって、彼と一緒に、ここへ送られたの。二人でなら支え合って生きていけるって、あの人は言ったのに。いつの間にか消えてしまって、一人ぼっち。バカみたいでしょ、私。彼を好きにならなければ、今頃、ここにはいなかったのに。ほんと、バカよね。定められた相手だったら、いなくなることも、罰せられることもなかったのに。なんで感情に流されてしまったのかしら。とは思うものの、恋心なんて、抑えられないわよね。ここへ来る女の子は大抵恋愛の罪を背負ってくるものよ。あなたは違うの？
言いづらいのなら言わなくていいわ。どうせここでは上で犯した罪の重さは同じ。更生すれば戻れるなんて言う人もいるけど、きっと無理。上界へ戻った罪人の話なんて聞いたことないもの。でも、諦めが悪いから無理だと分かっていても願ってしまう。悪い癖ね。難しいも何も方法がないじゃない。あちらでは不要だからここへ送られたのよ。きっと無理に違いないわ。明日も無事に過ごせますように。そんなお願いなら、ユネ様は叶えてくださるかしら。おーい、お姉ちゃん。お姉ちゃん、朝だよ。おはよう、お姉ちゃん。わからない。うちには時計がないんだ。角の家の人が持ってるから、見に行ってこようか。お仕事に出かけた。うん、酒場でね、お酒とか料理とか運ぶ仕事だって。これ、お姉ちゃんの分の朝ごはん。あとこれ、大事なお薬。うん、保護地区に住んでる人はこれを飲まないと気分が悪くなっちゃうんだって。だから、僕もお母さんも飲んでる。お姉ちゃんも飲む。いい？うん、僕はお母さんと食べたから。それを食べたらお出かけしようね。お姉ちゃんを案内するんだ。お姉ちゃんは保護地区に詳しくないから教えてあげなさいってお母さんに言われたんだ。お出かけの準備完了。お姉ちゃん早く。
それでね、今の道をまっすぐに進むと大通りに出るんだ。よう、坊主。元気か？うん。かわいい子を連れてるじゃない。いいでしょう。著名人？何のことかわからないけど、うん、僕は僕だよ。ここに住んでる人たちは仲間だから、仲良くできる人は仲良くしてるんだ。できるよ！お姉ちゃん美人さんだもん。そうだよ。すごく可愛いと思う。だって本当のことなんだもん。こんにちは、お嬢さん。俺に見とれるとは、なかなかお目が高いようで。好きなだけご覧ください。遠くから見てる分には、ただですからね。大丈夫だった？向こうの人。あの壁の向こうに住んでる人だって。そう、下界っていう場所。うん、
ここは保護地区で、下界とは言わないよ。お母さんもみんなも保護地区って言うもん。気をつけてよね。さっきの人、すごく危険なんだよ。うんうん。すごく悪い人だって、みんな言ってるんだ。人さらいっていうのをする、悪党、なんだって。そうだよ。なのにハウンズったら全然やっつけないんだ。変なの。どういたしまして。ないよ。ハンズの建物に行って、通らせてってお願いしなくちゃダメなんだって。僕なんかのお願い、絶対聞いてくれないもん。だからきっと無理。それに僕、行きたいって思わないし、怖いもん。わかんない。でもみんな言ってるよ。あそこは保護地区よりもずっと危険で、下界出身の汚い人たちが住む怖い場所だって。上界の人間の血を引く、誇り？ある僕たちが、行っちゃダメなとこなんだってさ。うん。誇りが何かわかんないけど、とにかく僕たちは特別なんだ。だから、特別じゃない人たちが住む場所は、行っちゃダメなの。わかった？今日はずっとお仕事の日だよ。
よ、大丈夫、慣れてるもん。いいから、ほら座ってて。お母さんがお仕事の時はいつも一人だよ。すごいってどういうこと？そうかな。よくわかんないけど、褒めてもらえたのは嬉しいかも。いつもじゃないけど。大抵はそうだよ。特に夜が忙しいんだって。どこで働いてるかは知らない。お酒は大人になってから飲むものだから、僕は言っちゃダメなんだって。だから僕はいつもここでお留守番するんだ。ダメですよ。
これ以上はいけません。話してください。んだよ、アイス悪いな。いいだろ、ちょっとぐらい。 いえ、私は家に戻らないと。うるせえ、俺の言うことが聞けないってのか。可愛がってやってるってのに、なんだその態度。痛い目に遭わなければ。あっ、てめえ何しやがる。あの、今日ザメだ。もういい。あばよ。ええ、まあ。いえ、そうではないの。助けてくれたことは嬉しいんだけど、さっきの人、私の乗客なのよ。そう、私の働いてるお店での金払いのいいお客さん。私の仕事は、若くて美人な子ほど受けが良くて、こんなおばさんを相手にしてくれる人多くないから、ね。ウェイトレス？あの子から聞いたのね。ええ。私はウェイトレスなんかじゃないわ。自分の体が商売道具なの。そう。結婚相手でも、恋人でもない人の相手をするの。お金のためにね。そう。彼にはごひいきにしてもらってるわ。乱暴だけど、ちゃんとお金はくれる。とてもいい人よ。私のことを思って助けてくれたんでしょ？その気持ちは嬉しいわ。でも、次からはやめてちょうだいね。あと、仕事のことはメルローには内緒で。そうよ。こんな汚い仕事、正直に話す気はないし。あの子が察するにしても、もう少し大きくなってから。知るにはまだ早すぎるわ。望んでこうなったわけじゃないんだけどね。実はね、
メルローの父親は誰かわからないの。ええあの人はこっちへ来てすぐに消えてしまったから。この保護地区で女ができることは本当に限られてて、私は自分自身を商売道具にする以外の仕事を見つけることができなかった。そんな中、あの子が生まれたの。父親がわからないなんてかわいそうだけど。たった一人で生きてきた私にとっては、かけがえのない我が子。宝物よ。ここ保護地区は、女だけで生きていくには厳しいわ。朝から晩まで働いても、お菓子一つ満足に買ってあげられない。それでも、行きたいならそうするしかない。手も足も、使えるものをすべて使って、あがくしかない。それが、あなたが生きていく世界なの。これが、保護地区なのよ。戻りましょう。明日も早いんだから、早く寝ないと。